よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずはジュビロ戦の試合をこう振り返ってもらってもいいですか。そうですね、まあチーム全体として立ち上がりを大事にしてた中で、まあ、狙い通りに先制点取れたところまでは良かったですけど、その後こう失点してちょっと崩れていってしまったところがあったので、ちょっとなんか不甲斐ないというかもったいない試合だったかなと思います。前回の、ホームでのジュビロと対戦した時と今回の、違いというかそういうのは感じましたか。そうですね、相手が前からプレス僕たちが行った時に、うん、シンプルに前に入れてきたっていうのがある、っていうのが前半戦とはちょっと違かったのかなとは思いますね。はい、そのジュビロ今現在首位に立ってるんですけど、一人一人のクオリティ、まあ、見ててすごくやっぱりレベルが高いなと思ったんですけど、ピッチの中ではどうですか、対戦してみて。やっぱこの一人一人の判断っていうのがすごいこう早くて的確で、こう自分たちもこうボールを取りに行きたい、みんなこう密集してるんですけど、こううまく一人一人の判断で相手のその判断の良さで外されていってしまったなっていう印象です。その判断もすごかったし、一人一人のこう距離感とかもすごい良くて、ワンタッチツータッチで、まあ、要所でテンポある、ボールの回し方をされてしまったなと思って見てたんですけど、あと何と言ってもルキア選手が、まあ、背後にも抜けるし足元で収めるし、あそこもどうですか、チームとしての対応も難しかったかなと思うんですけど。そうですね、まあこう結果論になってしまうんですけど、やっぱ裏に行かれるよりは足元に入れさせて、こうみんなで密集作って取れればよかったのかなと思いますけど、はい、何度かまあ意識はあったのかなと思うんですけど、そういうプレスバックさせようとしてたりとか、はい、そこら辺はこうピッチの中でみんなで話したりはしてたんですか。そう、まあそんなには話せなかったですけど、まあ、でもこうやっぱ一発最初1回裏行かれて、うん、2発目で多分失点してしまったんですけど、まあ、そのあたりからは多分みんな全体的にこの裏一発行かれるっていうセンターバックがこうガンで取りに行くよりは、こう密集作ってみんなで取りに行こうっていうのはこうチームの中ではあったのかなと思います。まあ、そんな中立ち上がり本当にこう非常にいい入りができてゴールまで取れた、ちょっとそのシーンから振り返ってもらいたいんですけど、相手のスローインから前線からしっかりとこう前線の選手、中盤の選手、そして今言った永田選手のとこからいい押し出しがあって、でここまで、持ち込めて、でその後のシーンなんですけど、ちょっとここ切れてしまってるんですけど、スローインからこのスローインもここ最近の試合すごく意識してるのかなと思って、チームとして早くこう投げる、そんなイメージがあるのかなと思うんですけど、そこら辺はどうですか。そうですね、やっぱこう何ですかね、こうやっぱ足元に上手な選手が多いと思ってるので、やっぱ早く始めて相手の何ですか、相手が整う前にやろうっていうのはチームとして意識しているところです。うまくここで抜け出すんですけど、新垣選手ですね、これ新垣選手とのワンツーでうまく抜けて、佐藤亮選手が非常に見やすいところにこう動き出してくれたのかなと思うんですけど、はい、どうでしたか。そうですね、抜け出してこう顔上がった時に、まあ亮が走ってたので、まあ、うまくそこにボール合わせれたかなと思います。これはイメージ通りの。そうですね、うん、キックはイメージ通りですね、はい、
で先ほど最初に見てもらったシーンもそうですけど、前回の松本戦もこのようないい前線からのプレスをチームとしてできてゴールにつなげれて、で今回もこういったまだこれは30秒ですけど、まあ、立ち上がりからしっかりと前線から連動してみんながやれてるなと思うんですけど、そこら辺の手応えとかは感じてますか？そうですね、こう前やっぱつなぐ相手にはこう前からプレッシャーでしっかり取れている回数も多いと思うので、うん、でこれはゴールにつながったシーンで、もう一つ次は自陣での守備ですけど、ここもインターセプトうまくできたんですけど、ここもあれですか、自陣での今度は守備になるんですけど、はい、うまく守れてるなっていう感じですか？そうですね、まあ、こう相手選手がパス出すとき多分僕見えてなかったと思うんですけど、うんうん、でパススピードもインターセプトの位置だったので、うん、まあ、積極的に構えるってよりは最初はやっぱりインターセプトを狙いに行く守備が大事だと思うので、うん、そこは意識してやりました。でこのシーン最初のシーンから続けてまだ2分で、はい、こんだけ 3シーン今出してるんですけど、これだけ、まあ、守備のところでいい場面が多く出てて本当にいい立ち上がりだったなと。でこう奪った後もやっぱり冷静にしっかりとマイボールにできる、これ永田選手のいい部分の一つかなと思うんですけど、こう運んだ時サポートいないけど、まあ冷静にできてたなと思うんですけど、ここもまあ落ち着いてプレーできたなって感じですか？そうですね、まあちょっと前に出た時に、うん、一番はこう裏蹴れるのが第一優先ですけど、うん、まあ、なかなかそういうこともできない、うんうん、時もあるので、そういう時は失わずにつなぐっていうのは意識してます、うん、これは大きなシーンだなと。本当いい立ち上がりだったなと思うんですけど、使い分けですかね、やっぱここから、まあ、失点するまでの10分15分、やっぱりずっとね、こう前線からの守備だけでは相手も慣れてくるから、なんか使い分け、相手がしてきた時の対応っていうのが今後の課題になってくるのかなと思うんですけど、はい、そこら辺もやっぱ感じてる部分ではありますか？そうですね、ここ、勝ち点取れてる時って、うん、やっぱしっかりみんなで守備、うん、距離感近く守備できていたっていうのは、で失点が少なかったっていうところもあると思うんですけど、まあ、本当に池さんが言った通り立ち上がりとかはしっかり前から行って、うん、勢い持っていくのも大切ですし、うん、その中でやっぱこう試合をうまく、進めるにはやっぱそういう自陣で守備しっかりセットしてからやるっていう使い分けがやっぱ大切だなっていうのをこう改めて感じましたね。次見てもらいたいシーンですが、この試合すごいやっぱりアシストもありましたけど、いいボールをたくさん蹴ってたなと思うんですよね。これもイメージ通りだったんじゃないですか？そうですね、イメージ通りでしたね。トラップして顔上がった時に、うん、やっぱ動いてくれてるので、うんうん、やっぱ出しやすいですね。すごく僕もプレーしてたら欲しいなっていうところだったので、これ、やらせてもらいました。このシーンの後、はい、次は富山選手だったかな、ちょっと合わなかったけど、はい、これも同じようなポイントから、これは富山選手の前に出そうとした、そうですね、はい、ちょっと浮いちゃいましたね、うん、はい、イメージはもうちょっと富の前で前、もっとこう低い、うんうん、低いというかこう鋭いボール、これ一発でもヘディングでいけるぐらいのイメージだったんですけど、ちょっと浮いてしまいましたね。1試合通して非常に効果的だったなと思うんですけど、この
アーリークロスというのが、はい、試合通して永瀬選手に感じてました。そうですね、ここなんか空いてるなぁ、はい、相手がこう5バックだったっていうのもあって、うんうん、なかなかこう相手のウィングバックの選手が出てこれない時間帯もたくさんあったので、その中でこうフリーで前向けるっていう回数が多かったので、うんはい、それでまあこう前がちゃんと動いてくれてるっていうのもあって、こう蹴りやすい状況ができてたのかなと思います。で次はこれも結局最後まで崩しきれなかったんですけど、狙い通りのいいシーンだったなと思ったのが、ここからこれは佐藤亮選手かなに当てたくさぎなんですけど、この永瀬選手が入った時に新垣選手も見えて、はい、あえて佐藤亮選手から新垣選手にこう3人目の動きで、はい、意図的なこうくさびだったのかなと思うんですけど、どうですかここは。一回ガキに出すのもできたんですけど、はい、相手選手のこう食いつきとか立ち位置を見て、うんうん、まあ、寮に当ててからのがいいかなと思って、うんうん、奥を出した感じですね。これもちょっとね、最後できなかったけど、うまく意図的なこのボールの出し方だったのかなと思って選ばせてもらいました。やっぱりこういうのはいろいろ、まあ一人のイメージだけじゃ完成できない形じゃないですか。はいはい、こういうのは、まあ、普段からこう話したりもしてるんですか。そうですね。イメージの共有というか、はい、こうやっぱ前の選手、フォワードの選手と、僕、そのサイドハーフ、同サイドのサイドハーフの選手の動き方っていうのは、これやっぱ練習中からよく話してる部分はありますね。次は、この試合もそうですし、最近結構ペナルティエリアの中まで入っていくシーンが目立つんですけど、これも意識しているところなんですか。そうですね、まあ、逆サイド、特にあの逆サイドにあるときは、はい、やっぱサイドバックとサイドバック、うん、相手のサイドバック、あ、右のサイドバックに入ったとき、はい、やっぱ僕のことを相手選手見れないと思うんですよ、やっぱ、そうですね、なかなか後ろから入ってくる選手っていうのは。なので、やっぱこう、チャンスに、まあ、なる回数っていうのも、うん、やっぱ多くなると思うので、うん、まあ、そこは意識してますね、やっぱ。これも、もう来ると思って準備してました。そうですね、来ると思ってましたね、はい、最初、右足でペナを上げるかなと思ったんですけど、はいはい、この切り返した瞬間に、はいはい、まあ、来るかなと思ってこうタイミング見てトラップもうまくいったんですけど、うんうん、惜しかったですよね。そうですね、逆に切れなかったトラップとシュートのこの当てるところまでのイメージ、うん、イメージ通りイメージだったんですけど惜しかったな。ちょっとフォアだったらフォアに行ってればって感じですけど、本当だからこれは結局右サイドバックの福森選手から左サイドバックの永田選手へのまあクロスっていう形で非常にこう分厚い攻撃になったと思うんですけど、このシーンのちょっと前にも福森選手のクロスに結局合わせれなかったけど、もうゴールエリアのところらへんぐらいまで上がってたシーンがあったんですけど、本当に回数が多いなと思って、もうチャンスがあればゴールっていう感じですか。そうですね、まあ、自分押し込める時間があれば僕も高く位置、うん、高い位置取れるので、まあ、大外からっていうのは一つ狙っているポイントかなと思います。うん、そうそう、じゃああれですね、シュート練習も入っていこうかなって感じですか。ちょっとそうですね、シュート練習もしていかないといけないですね。でも本当こうやって見るとね、この試合の前半もボールの流れで最前線に守備してる時もあったり、
もうサイドバックの、守備範囲だったり攻撃の範囲をはるかに超えて幅広く動いてるなって思うんですけど、どうですか最近の運動量というか、で疲労もすごいんじゃないですか。そう、まあ、でもそんなに、なんていうんですかね、疲労感はそんなに感じてなくて、こう、うまくこう無駄な走りとかじゃなくて、効果的に走れてるのかなと思います。本当、そういった、みんながね、効果的な走りだったり、プレーができると、もっとこう、結果にもつながってくるかなと思うので、この試合負けちゃったんですけど、まあ、後半は押し込む時間もあったし、決定機も出てきたので、まあ、次に生かしてほしいなと思います。はい、で今日は久しぶりにサポーターの方がトレーニング来てくれましたけど、どうでしたか？やっぱ全然違いますね。やっぱこう、サポーターの皆さんが来てくれる、来てくれて見てくれるっていうのは、やっぱ選手のモチベーションだったり、力に変わるので、本当に素晴らしいことだなと思います。で今ね、チームとしてもちょっと苦しい時期ですけど、まあ、そんな中でもあれだけの方が来てくれて、やっぱりこうありがたさだったりっていうのはすごく感じたのかなと思いました。はい、で次節、東京ベルディとのホームでの試合になりますけど、サポーターの方にメッセージをお願いします。本当に今厳しい状況ですけど、皆さんの声援が力になっています。本当にこれからサポーターの皆さんの力が僕たちにとって必要だと感じているので、これからも引き続き応援よろしくお願いします。期待してます。ありがとうございます。頑張ってください。ありがとうございます。